近年はフリー Wi-Fi などが増えてきましたが、もちろんそうではないところもたくさんありますよね。料金を払っていないのにただ乗りしていると、バレた時に思わぬ制裁を食らうことがあるかもしれません。2018年の7月に、興味深いスレが立ちました。寝カフェの Wi-Fi ただ乗りし続けてたらヤバいことになった。嘘松、どうやったらバレるんだよ。通報されて警察沙汰になった。パス破ったりしたわけじゃないから、現時点では犯罪にならないらしいけど。使った分だけ金支払う義務があるんですよ。だって MAC アドレスでわかるだろ、間抜け。知識もないのによくそんな恥ずかしいレスできるな。なんでバレる。通報しました。利用料として請求されたのがいかね。コミック席24時間利用料1680円 ×365日×4年 ×消費税264万9024円の請求になります。頑張って計算できたね、えらい。ねえ、なんでそんな嘘つくの。請求書見せてよ。ウルード氏忘れてるよ。バレた経緯は。うは、やばいやん。パスつけてない Wi-Fi に繋いでも、相手は請求する権利ないぞ。パスつけててもないぞ。俺はバレてはないけど、パチ屋の外側の壁の隅ギリギリで Wi-Fi 拾えるから、いつもそこでスケベイ動画見てるわ。パチ屋の中で漁れよ。誰も気にせんぞ。ちなみにパスはかかってるよ。今月だと20180701で、8月になったら20180801だけどな。自由空間だな。なんでカタクナにウプしないの。嘘つ、寝かせて目に合ってたけどそこまで見てないよ。隣のビルまで届かないだろ。スレ主面白。請求書なんて来てないよ。年内に支払いに応じなきゃ、裁判起こすって宣言されたけどな。証拠く、請求書はなくても何かしらあるだろ。口約束で話進むとかありえないから。そんなもん請求する権利ねえだろ。なんで嘘つくの。面白いと思ったの。面白くなくてもお金にはなる。まだ夏なのに支払い期限年内とか。こんな金額を口頭で伝えるだけとか、会社の対応としてありえん。よってこれは嘘松。これはガチだな。ただ乗りに対して調査と通報する企業は実際にあるぞ。でも4年分って多くね。ただ乗り無罪の判例があるのに。 MAC アドレスだけで特定できるの。そもそもバレるのかあれ。嘘くさ。不正アクセス禁止法でアウト。ただ民事の時効が何年だっけ。普通にハッキングとやってること同じだよね。機器に接続してるし。いやマジでまだ何も請求書受けてないよ。経営者と責任者に家に来られて金額いくらです、具体的には後日通達で支払わなきゃ、裁判起こしますって宣言された段階だもん。なんで言えばれたの。通報された。じゃあ裁判起こされたら動けばいきじゃん。4年ってのは俺が引っ越してきてから無断利用し続けた年数らしいよ。正確には5年近く住んでるけどね。ちなみに親にも全部バレてる。隣の寝カフェでもウプしてみろよ。特定されるだろバカかよ。じゃあ請求書来てからもう一回立ててね。相手方乗り込んでくるのに手ぶらなわけねえだろ。名刺くらいは絶対置いていくよな。あげろ。名刺も何も渡されてませんけど。裁判しますってんだから真正面から争いなよ。俺のマンションも、下がフリー Wi-Fi 設置してる店舗で勝手に繋がる。Wi-Fi 使えるというのも提供の一つというのがミソだな。ルーターにアクセスすれば普通に接続した端末の IP 見れるだろ。知らん奴がいたらそいつ。普通版するだろ。4年監視して請求とか嘘松すぎ。まあ何が起こらせたかっていうと、ネトゲのネットカフェ限定サービス利用し続けて、ネットカフェ側の記録が、おかしいことになってたことが発端らしいよ。それはやべえわ、アホすぎ。元店員だけど、ネトゲのネットカフェ限定サービスって、Wi-Fi で管理してないからなゴミ。次はもっとそのおつむで、うまい嘘考えような。ノート PC 持ち込んでも使えるってか、実際に俺使えてるのに、Wi-Fi 管理してないとか嘘っぱちおつ。常時繋いでたとしても特定なんかできんだろ。スレは以上で終わっていました。お次は2014年の4月に建てられたスレを見ていきましょう。Wi-Fi 勝手に使ってるガキどもを一人だけ圧勤するの楽しすぎわろた。楽しすぎる。いいぞもっとやれ。なんだそれ。Wi-Fi 垂れ流すとその周辺にガキが溜まるだろ。その中の一人だけを Wi-Fi にアクセスすることを禁止にした。わろた。勝手に使うってどういうこと。パスつけとらんの。いやわざと垂れ流してる。ただの理由すまじ。暗号鍵つけろよ。そのガキが出会い系とかでトラブルになったら犯罪者になるよ。ガキ並みダメ。一人だけはぐられるのか。Wi-Fi 使うってことは外だよな。わざわざ大変だな。ガキの反応詳しく。はぐられた奴が首をかしげながら、あれ？あれ？とか言ってやんの。Wi-Fi に繋がってるガキが、ちょっと貸してみとか言って、ずっといじってるけど繋がらない。ひでえ。陰湿。やめてあげて、ガキはお金ないんだよ。俺の学校もそれで問題になったわ。お年寄りの家の Wi-Fi が狙われやすい。そのことを見越して、周辺の家の Wi-Fi にパスがかかってなかったら教えてる。わろた。だいたい6人くらいの集団なんだけど、年齢層は日によって違う。ちょっと面白い。言った通り、Wi-Fi 垂れ流してるの、家の周りだけなんだよな。ファミマかセブン行けよ。ど田舎じゃないけど、そのあたりはドキュンとドカタの溜まり場。で、ちゃんと通信記録は確認してるのか？もちろん。ワイヤーシャークとか使えばキャプチャできるっけ？子供の通信キャプチャしても意味ねえけど。こういうのって犯罪には当たらないのか？当たらない。
Wi-Fi といううんこに群がる、小中学生というハエの中の一人をはぶってるだけだから。パスかけてないのは問題ない。解析したらアウト。犯罪は勘弁。解析は絶対にしない。一人だけ通信できなくなると一気に場がしらけて、解散ってなるシーンが目に浮かぶわ。なんかそいつが悪いみたいな空気になってそうで面白いな。なんて罪だよ。しかし中には使わせてくださいと言ってくる勇者もいた。なんて言ったの？俺もびっくりしてたから、いいけど暗くなる前に帰れよとしか言えなかった。いいやつではろた。そこまで勇気出して頼まれたら、断るにも断れないよね。ほんとそれだよな。まあ断る理由もないけど。普通に考えると他人の Wi-Fi 使わせくれ、なんつずうずうしいガキだと思うが、他が圧倒的にクズなだけに、ちゃんと、使わせくださいと言えるガキがまともに見える不思議。子供は基本的にバカだからな。大学生くらいまでは、無償で守ってもらって当たり前精神の持ち主だらけ。どんな名門大学生でもうんこかす程度の価値しかない。会社に入ってきても期待が大きいだけで役に立たないし、冬場のクソ寒い中でも、外で Wi-Fi 漁ったりすんのか。雪さえ積もってなければ、休日3時頃には確実にいる。仕事で外出している時と、寝ている時はロックかけてるから安心。逆にいつもハブってるやつだけ繋がらせて、他は全員ブロックするのも楽しかったぞ。12時頃に変なおっさんが、家の前でスマホいじってた時が一番怖かった。たまにいるよな、そういうおっさん。そうなの？即回線切ってやったけど。地元だと人んちとかコンビニの側に陣取って、何かポチポチしてるおっさんよく見るわ。暇人すぎるやろ。趣味がなくて暇なんだよ。禁煙抑制な Wi-Fi って繋がらなくね？垂れ流しもできるんだよ。なんでパスなくすなんてことしてんの？何の意味があるの？説明しただろ。ロムレ。アパートの隣に住んでる大学生が友達と盛り上がってる時に、ただ乗りされてる Wi-Fi 入り切りしてからかってたら、怒鳴り込まれたって話思い出したわ。どうなったの？わざとパスかけないで、君らのリアクションが面白かったから遊んでた。みたいなこと言ったら、それがきっかけで仲良くなったらしい。そんなことあるんだな。ほっこり、いきなりパスかけて使えなくしたら、そのが近所の中に父親がいたら、Wi-Fi 使わせろとか突されたりしてな。許されるのは初太だけだー。ただ乗りしてるやつの通信内容解析したらアウトなのか？アウトなんじゃないのか？ガキの方はね。垂れ流してる分には公衆電波と変わりはないんじゃないのか？家の周辺に監視カメラあるし、俺がいない時や寝ている時はロックされてる。その Wi-Fi で殺人予告とかされたらどうすんの？このスレ主に悪意があって、ウイルスとか仕込んだ場合はアウトかもな。殺人予告されたら発信元はお前の IP だから、捕まるのはスレ主だよ。へえ、そうなんだ、どんまい。今時のガキは Wi-Fi とか普通にわかるのね。スマホとかが普及しているから、ネットが身近になったんだろうな。集団の中で一人だけハブしているのがポイント高い。ネット繋いでる自分の PC がクラッカー集団の踏み台にされて、全く関係ないのに警察が踏み込んできた。って話とか海外にあったな。それはこの辺りで終わっていました。続いて2017年の6月に建てられたスレを見ていきましょう。スマホ、Wi-Fi あるやん、拾ったろ、かっこ接続。Wi-Fi、実は Wi-Fi は繋いでも通信できないんや、すまんな。ブラウザ、接続はできないんおー。ソシャゲ、ネット環境内なら永遠労働おー。わい、これ多すぎ、死ねよ。無料 Wi-Fi スポットとかいうゴミの山。ほんそれ、まともに繋がるやつだけ置いとけや。これ嫌で外出時は Wi-Fi 切るわ。うっかり切り忘れててこれなるとイラッとするわ。登録面倒くさいスポット多すぎ。無料 Wi-Fi 拾ってすることが犯罪予告の場合あるからね、仕方ないね。歩いてて勝手に Wi-Fi 繋がれるの辛い。直ったのを忘れて家で YouTube を見る模様。このコンボ本当つらんご。これもう半分犯罪だよね。大阪フリー Wi-Fi スポットは有能。あとファミマ Wi-Fi は登録したら時間制限あるけど、無料で使えるから重宝するわ。よく外で Wi-Fi なんて繋ぐな。Wi-Fi 座った電波飛ばして簡単に中身抜けるのに。Wi-Fi、ただやけど登録必要や。登録してや。Wi、あ、大丈夫っす。スマホ、繋ぐんおー。イオン有能。スタバだけ Wi-Fi 有能。他はゴミ。繋いだと思ったら登録。意味あるんかあれ。家と大学でしか Wi-Fi 繋いでないわ。電車が駅に止まってる時とかファミマがくっそうだい。0001ソフトバンクと0002ソフトバンクどっちか接続してる時に、急に電波状況悪くなって切断されてから、もう片方に繋ぎ直すのやめてくれや。Wi-Fi 更新国やからな。イギリスとかどこ行っても無料 Wi-Fi 飛んでるで。5年前のフィリピンですら Wi-Fi ギュンギュンやったぞ。フリー Wi-Fi パスポート、国内 Wi-Fi でもうまくにやるやで、日本人、お断り。それはこの辺りで終わっていました。Wi-Fi は現代においては必須ですが、利用する場所はきちんと選んだ方が良さそうですね。皆さんはネット回線にただ乗りしたことはありますか？